千代子さん。ん？女の人って年下の男でも大丈夫ですか？え？あら、お相手って年上のパパ？ダメですよ、千代子さん。英二君熱があって。分かってる分かってる。大丈夫よ、英二君は年上にモテるじゃない。おばあちゃんのファンもついてるし。由美さんおばあちゃんじゃないです。あ、モテる人。プレゼントって何がいいですかね。これぐらいの予算で。目を覚ませ。お父さん、あの時のケーキだって。こいつにはこれで十分だ。ダメ、話せ。もうお前俺のこと何発殴ったんだよ。後藤ちゃん、取り込み中悪いんだけど、ちょっと手伝って。千代さん、ちょっとすいません、ディナータイムまでには戻りますから。闇見つけたのか。ねえアンク、グリードも来いってする？おい、お前はついてくんな、邪魔だ。だって心配なんだもん、こんなエイジ君見たことないし。大丈夫だってひなちゃん、俺も決めたから。何を？俺ユミさんにプロポーズする。全然大丈夫じゃない。カザリ、僕の闇いい具合に育ってるんだ、邪魔しないでよ。ヘイジ君。嫌い、好き、嫌い。いい加減にしろ。ユミさん、俺と明日のパンツを。やりすぎ。ちょっと待っとけよ。え、ちょっと大丈夫？エイジ君。おい、こいつ変身させる、手伝え。え、オーズならヤミーの毒気を払えるかもしれないんだよ、急げ。うん。変身。おっとっと、ん？あれ？俺なんで変身してんの？エイジ君、やった！あ、カザリ、どうなってんの？いいから行け！あ、とおー。どこかで初めてだ、どっちの顔も。返してもらうぞ、俺のコアメダル。ひなちゃん逃げて。どうした？メダルを出せ。アンクはどこだ？どこ行ったかな。貴様、ふざけてるのか。